Hey guys, it's Hero 7.9, back with Boy Sakuma Slim Club. So last episode, Hiromi and Miyoko, Miyoko both like confessed that they liked me, and then the two were like, what? And then they got into a fight, and there was some pretty awesome headbanging music. And, that's where we are. And we're like, oh, yeah, I'll just date both of you at the same time. 完全に同意ね。ごめんなさい、ミエコ。私も、ごめんね、ヒロミ。あんなこと、言うべきじゃなかったわ。私だってそうよ。ヒロミって私よりもしじゃんぽい男の子を好きになったのって初めてなのだから Why do you wear a bow while you're swimming? だから気持ちを抑えられなくて Why do you wear a choker?しましょう。そうね。喧嘩はおしまい。Yeah. No, it's not gonna work just like that. No way. でも、だからといって競争できないっていうことじゃないわ。負けないわよ、ヒロミ。あなたがいてくれてよかったわ、カエデ。こうしてくれなかったら、私は親友を失っていたかもしれない。うん、私も、カエデがいてくれてよかった。いいわね。でも、今まで通り練習もあるわけだけれど。私たち二人とデートも練習もやることになるのよ。なんとなくうまくいく気がするわ。そうだといいわね。大好きよ、カエデ。So cute.秘密の話があるんだから。今起きたっていう感じね。もう学校に向かう時間よ、楓。Yeah, just say screw it, let's go.どう？楽しみ？私は楽しみ！
Thanks, Mom. Wait, no, instead of doing this, shooting that, so I guess it's the same thing. どうしたら知らずに過ごせるのよ。みんなもう何週間も前からその話で持ちきりだっていうのに、あんた誰の話も全く聞いてないわけ。先生の話も他の生徒の話も。そんな憂鬱な顔をしてどうしたの？なんでもないわけないじゃない。分かってるわよ。何か嫌なことを考えてるときに、あんたはそういう暗い顔をするのよ。美恵子の言う通りよ。あなたが嫌なことを考えてるときっていつも分かりやすいんだから。ならいいけど。とにかくそんな暗い顔してないで。文化祭には楽しいことがいっぱいあるんだから。家では食べられないような安い屋台の食べ物とか、それがみんな食べられるのよ。今までの練習を無駄にしたくないでしょ。ブーヌ。ちょっと太ってるって誰のことよ、ヒロミ。 Here we go。 あんたこそ私より太ってるじゃない。男の子はあんまり大きい女の子好きじゃないのよ。私の方が大きいからって嫉妬してるらしいでしょ。You know what they're, referring to? Sam! つまり、あんたはどっちも好きってこと？ちょうどいい。
たの魂胆なんてお見通しなんだから。なら忘れてちょうだい。文化祭では何をするの？Legs 2 and 1. Shouldn't they be in school?
た際であなたにを用意することになったけど、くれぐれもそっちに気がそれることがないようにね。Alright, I'm gonna end the video here. Peace out. Hope to see you all in the next episode.